特集です。今日はギャンブル依存症について取り上げます。私は看護学生時代に依存症のことを学びました。特定の行動をやめたくてもやめられない状態になってしまう脳の病気の一つです。ギャンブル依存症ですが、成人のおよそ60人に1人が症状を疑われるとされています。今回症状に悩む方が取材に応じてくれました。大学には入ったんですけど、だけど1ヶ月ぐらいで行けなくなっちゃって、実家に帰るっていうことはしないで、こっちで引きこもりながら生活していたっていうような。34歳のゆうやさん、広島市内で過ごした大学時代の思い出の大半はギャンブルです。こことかよく行ったんですけどね。まあ自転車に乗ってすごい早い時間に来て、でちょっと並んで入るっていうことして、そういうことしてる時っていうのは、なんか理想の自分に慣れてない自分みたいなのを忘れられているような感じがしたっすね。賭けごとにのめり込み、やめたくてもやめられなくなる病。最新の調査では、成人の 1.7% がギャンブル依存症の疑いがあるとされています。ギャンブルを始めたのは、親元を離れて進学した学生の頃。勉強と部活動についていけず、初めて挫折を味わったことがきっかけでした。最初の方はゲームセンターにいっぱい行くことで発散してたんです。けど物足りなくなってきて、でお金をかけるっていうことをやってみたらどうだろうかっていうふうに最初思ってやってみたら、とってもその興奮したというか。ギャンブルに時間と金を費やし大学を中退。その後初めて借金をしました。すごく恥ずかしいって思いがあったですね、借金っていうの。だけど入ってみたらもう笑顔でどうぞ借りてくださいっていうような形で、まあ、言われて、あと何万円借りれますよっていう残高が自分の銀行の口座のように思ってしまって、ギャンブルへの依存をさらに深めた出来事、それは新型コロナウイルスでした。パチンコ屋に行ったらコロナがもらって帰るかもしれないっていう噂が流れて、インターネットでできる、そのギャンブルっていうのを探して。ギャンブル依存症が疑われる人のうちおよそ2割がコロナ禍でオンラインギャンブルの利用が増えたとしています。依存症の治療にあたる病院でも近年患者の傾向に変化が見られるといいます。アプリを使用したオンライン投票のもので来られている方が多いです。時間的な制限がない、かつベットする金額って自分自身の懐次第なので、ワンクリックっていう形でだからタップでやれてしまうので、実際使った感覚が薄いっていうのも怖さだと思います。10年間ちょっとで抱えてた負債を、まあ、1年足らずでもう一回同じぐらいの負債を抱えるぐらいの、本当に急激に落ちた。闇金からも借金をするようになっていったゆうやさん、返済に追われついに勤めていた職場の金を横領しました。このお金を一発かけて、でうまくいかなかったら死のうみたいな感じで思って使いました。だけど使い切った後も死ねない、どうしようっていうだけでしたね。依存症に苦しむのは本人だけではありません。県内に暮らす真由美さん、ギャンブル依存症の長男と暮らしています。3年半前、500万円余りの借金を突然打ち明けられました。まさかっていう感じ、うちの子に限ってって感じ。もう私が恐ろしくて、
本当2日3日のうちに肩代わりしてしまったんですよね、全額を。しかし1ヶ月も経たないうちに新たに300万円を超える借金が発覚します。督促状って最初普通のこういう茶色いので来るんですけど、だんだんこれを無視してたら黄色になったり赤になったり真っ青になったり最後黒いのが来て、息子は次第に家族の金にも手をつけるようになりました。こうやって鍵をもう持ち歩いてて、あんまり綺麗じゃないですよ、こんな感じでこの中にこうした感じで通帳とか生活費とかはこの中に入れてるって感じですね。これちょっと見てもらったら分かると思うんです、ここなんかガジガジやった跡があるの分かります。まだ鍵をかける前に金庫を開けようとしたんだと思うんです、本人がこんなにしてまでお金を取ろうと思うんだと思って。日に日に塞ぎ込み、うつ状態になっていく息子。引きこもりみたいになられるのが怖いなと思って、いつから仕事行けるとか、もう行けそうとか、新しい仕事どうするとか、こんなに休んでてどうやって借金返すつもりとか、ちょっと追い詰めたこと言ってしまったから、この病気を重くしたのは私だなと思ってる。もっと早くきちんとした対応ができてたら、早く回復につなげれたかもしれないし、うん、2年前息子は突然家を出て連絡が取れなくなりました。その頃社会問題になっていたのが闇バイトでした。同じ頃広島市西区で強盗殺人未遂事件が起こります。SNS で集められた男たちがルフィなどと名乗る指示役のもと住人に大怪我をさせ金品を強奪しました。実行役の一人が法廷で語った動機はギャンブルでできた借金。報酬として得たお金で闇金を返済し競艇をしようと考えていた。負けた額が多すぎて黒字にするまでやめられないという感覚に陥っていた。男は6つの事件に関わったとして無期懲役の判決を受けました。うちの子ルフィの仲間になってしまったのかしらとか、あれフィリピンでしたけどどこでしたっけ、なんか捕まってたの、ああいうの見るとうちの子も行ってるんじゃないかなとか、逆になんか闇金に追われてひどい目に遭ってるんじゃないかなとか、もうこの世にいないんじゃないかなとかも思ったし。去年8月、真由美さんの息子は突然帰ってきました。以来共に暮らしています。ギャンブル依存症の人が苦しむのが偏見です。厚労省の調査ではギャンブル依存症は本人の責任だと感じている人の割合は7割以上に上ります。今年9月、真由美さんらギャンブル依存症患者を家族に持つ人たちが県議会を訪れました。行政への支援を求めるためです。行政の窓口なんかで相談に乗っていただける方へのギャンブル依存症の正しい知識を持っていただけるように研修の実施、そういったところの要望がはい、わかりました。はい、わかりました。やっぱりまだまだギャンブル依存症に対しての認識が皆さんない、世間の皆さんに知られていない偏見が多いので、一人で悩みを抱えて、どこに相談すればいいかわからなくって苦しんでいる方って、本当にすっごくたくさんいらっしゃると思ってますね。依存症に苦しんだ優也さん、横領がバレて会社を辞めた時からギャンブルを断っています。今は当事者の前で自らの体験を語っています。誰にも
理解してもらえないし、自分はこの世の中で一番悪いやつなんだと思ってたので、こういうところでギャンブルから離れて間もなく2年、同じように悩む人を支援する側です。結局は会社のお金を盗難して20万くらいですね、全部使ってしまったんです。僕も同じようなことしましたね。最初10万円とかから取って、親にまた立て替えてもらってっていうのを3回かぐらい繰り返した後に、最後誰にも言えなくなって。病院ってどんな治療とかお薬とか飲むんですか？いや、飲まないですね。毎日ミーティングみたいな感じ。入院中に僕は破産の手続きしたんです。なんで10代後半から30代の初めまでギャンブル漬けの日々を過ごしたゆうやさん。ちゃんと自分が依存症だって分かって病院に行ってっていうふうに対処ができたのであれば、もっと違った結末になってたのかなというふうには思います。誰でもなる病気だけど、誰でも回復できる病気でもあるっていうことを知っておいてほしいなっていうふうに思います。パチンコと公営ギャンブルの市場規模を合わせると年間33兆円を超える日本。依存症になるきっかけが身近にある一方、社会の支援は十分とは言えません。同時に周囲が病気として正しい理解をすることも求められています。ここからは取材した小田記者です。よろしくお願いします。取材をしていて感じたのは、ギャンブルというのは自分の強い意志があればやめられるとか、家族が説得をすればやめられるというふうに思われがちなんですけれども、実はそうではなくって適切な対応を取らなければ回復できないんだということを強く感じました。はい、今悩んでいる人も見てくれているかもしれません。どうすればいいですか？はい、今悩んでいる方はこちらです。ギャンブル依存症の自助グループというものがあります。当事者同士で体験を共有したり分かち合う場なんですけれども、そういったところに参加することが回復につながると言われています。で、依存症に悩んでいらっしゃる本人はギャンブラーズアノニマス GA と呼ばれる自助グループで、ご家族の方はギャマノンと呼ばれる自助グループ、ちょっとどちらも聞き慣れない言葉かと思うんですけれども、インターネットなどで検索していただけたら広島の会場だったりいつやっているという情報も見ることができます。その他にも支援団体であったりとか依存症専門の病院、または県や市の精神保健福祉センターなどでも相談を受け付けていますので、一人で悩まずにぜひ相談していただきたいなと思います。そうですね。ですから自分のもう意思いかんにはもう関わらないということで考えれば、本当に先ほどの言葉ですよね、誰でもなる病気だけでも誰でも回復できるっていうのも一つキーワードだと思うんですよね。やっぱり一人で抱え込まないというのが大事になってきそうですね。ここまで取材した小田記者でした。ありがとうございました。ありがとうございました。